意しました。猿で氷をやってましたけど、ゾウさん氷食べるとですね、お腹痛くなっちゃうんで、ちょっと氷あげられないなと思ってですね、ちょっと夏っぽいものを用意しました。とうきびと、これは木綿豆腐です。で、スイカが2玉。で、一応ですね、ちょっと面白いかなと思って砂を用意しました。食べ物ではないですけどね。はい。という、今日はですね、この4品で、ゾウにあげてみたいと思います。で、今ですね、私中に入ってゾウさん出しますけれども、どういうふうに食べるかとかですね、どれから食べるかなとかですね、そんなところをですね、見てですね、